はい、どうも、ゴリラスタジオです。今回もダイグナイト2プレイしていきたいと思います。それでは、行きます。レッツゴー。今日は、あ、そうや、マヤを探す。これをやりましょう。マヤって誰やったっけ？マヤって誰やったっけ？どっかに書いてないん？これ。あれ、マヤって誰やったっけ？まあいいや、会いに行くか。あ、マヤという少女がナックルを売りに来たと。あ、はいはい、ナックルを売りに来た人ね。ピースキーパーのボスを殺した。ピースキーパーのボスが持ってた武器がナックルか。あ、そうそうそう。それでナックル持っとうやつが怪しいと。いきまーす。毒飲んだ旦那の嫁はマヤじゃないぞ。え、なんか変な音楽流れてるんやけど、何これ、何この音楽。あ、ほんでね、この前ね、ちょっとパルクールだけ鍛えてこういう技を身につけたんよ。見とってよ。その低い段差のとこで L1 を入力するとね、めっちゃ飛ぶねん。ちょっと待ってな。これか。こんぐらいでいけるはず。いくで。ほら、これ新しい能力。うわ、なんか敵出てきた。やべ、逃げよう。一旦逃げよう。ちょっと一旦だるい。ちょっと待って。一旦戦いたくない。朝一やから、今。すごいやろ、これ。めっちゃ飛ぶねん。これ。なんかめっちゃ敵おんねんけど。どうした？人間めちゃめちゃおるんやけど。待って、キノコ。蜂蜜はでかい。蜂蜜取りたい。は、どつくぞ、お前。は？誰今、どついてきたやつ。今どつかれたんやけど、誰？お前か。あ、殺すか、あいつ。うわ、おった。お前、危ねえ。おつえ、おつ、おいよ、おつ誰？くそ、ちょ、あ、足、ちょ、待って、敵多くね？めっちゃおるねんけど。待って、5人、待って、7人ぐらいおる。殺せるかな、これ。全員殺したら俺はレベルアップする気がする。やばっ。そうそう、武器に火の属性もつけたんや、確か。強っ。俺のハンマー今、全員殺す。おいよ。おらー、おらー、いたー。うわ、ドラム缶一発で爆発するようになってる。火ついてるから、俺の武器に。ドラム缶っていうか、一発でちょ、待って。え？これどこ？あ、まあいいか、こっからで。めちゃめちゃ飛んだ。エボラタイルの巣やん、ここ。よし、こっから行こう。うわ、人間が襲われてる。飛べるかな、これ、あそこまで。いや、無理やな。ああ！うわ、人間おる。殺すか。え、何ここ。ああ、これあれか。ああ、ここにアイテムがあるねんな。また来よう、夜じゃないと来れんねんな。殺すか。待って、爆発するやつある。爆発するかな、あれ一発で。爆発しろ。よーし、おつ、来いよ、ザコ、おつ、ほい、おつ。いや、めっちゃおる。何おる、これ3人か。ほっ、おつ、落ちろ。うわ、何こいつ、ゾンビおる。なんかゾンビ上がってきた。ゾンビも来てんねんけど、めちゃめちゃいた。やれやれ、おつ、いいね、いい感じにボコってるぞ。さあ、漁りましょう。いや、物資が大量。
この辺か。この下か。あ、離れた。この中かな。建物の中ってマジ怖いねんな、逃げられんから。バリ叫び声聞こえんねんけど。下の階からめちゃめちゃ叫び声聞こえるんやけど。待って、どうやって下降りんのこれ。ん？確かにひどいな。ほ、おっと。え、何この変な声。イエーイ、インヒビター。お、レベルアップできるんちゃう？お、いいね、スタミナか。体力どっち上げようかな。いや、まあ、でもスタミナでいいや。体力って避けたらええだけやろ、敵の攻撃。うん、避けたらええだけよ。おー、レベルだいぶ上がった。走るスピードが、お、上昇。大きな穴を飛び越えたり、高いヘリに登ったり。あ、いいやん。え？お！お前ら、ガキが何してんの？ねえ、マヤっていう女の人を知らない？何かおかしい？マヤは大人じゃないよ。ただの普通の女の子。じゃあ、ヒューバートに PK の武器を売ろうとしたのは。マヤか、マヤ。うん。でもあのバカいらないって、怒って追い返されちゃった。ちゃんとしゃがんでるやん、エイデン。マヤ、その武器がいるんだ。とっても大事なもので。大事な、なんちゃらってやつを黙って渡すと思う？バカなの？力づくで奪うか。ハザルスって言って、PK のお偉いさんのもんだったんだ。返さないと戦争になる。力づくで奪おう。殺人犯を見つけたい。殴ろう。いいよ、このガラクタはあげる。でも500ね。殴れ殴れ。うわ、払わんでいいって選択肢ある。ボコれるしな、こんなガキやったら。まあ、払ってあげよう。それは大金だな。当たり前じゃん。生きるにはお金がいるの。水を買わないとだし、弟のマーカーも。かわいそうや、さすがに。もうすぐ12歳だもん。10なら払える。それがギリギリだ。いいよ。どうせ誰も買ってくれないし。10でいい？安すぎ？500から12値下げしてくれた？ありがとう。金払っただけ感謝しろよ、お前。こっちは力ずくで奪えんねんからな。はいはい、ほんで報告しに行くと、こいつの武器、うわー、ボロボロなってる。見れへんのや。何やったっけ、ラザルスの武器やったっけ。ラザルスやったっけ。ポーコン、ラザルスを手に入れた。よし、アイトールに持ってけ。最高の誕生日プレゼントだ。あいつの生まれた日なんて知らんけどな。駅の近くにいる。ああ、了解。で、アイトールが確か今のピースキーパーのボスやったよね。思い出してきた、思い出してきた。300離れてんな、遠いな。あー、悪いやつらか、あれ。ちょっと待って、インヒビターコンテナあったな、どこや。うわー、やるお前ら。いつでもやったんぞ。おいよ、弱え。え、だいぶ強くなってんな、俺。3発で殺したぞ。ちょ、インヒビターコンテナ行きたい。これがマジで大事。レベルアップしたい。ここか。あ、あるやん。お、お、こんな簡単に見つけられんの？どんどん行った方がいいね、これ。インヒビター。え、アップグレードしよう可能って。え、これ1本見つけたらいけんの？またレベル上げれんねんけど。バグ？ 3 つしようやんな。俺さっき1回レベルアップしたから3つ使ったはずやねんけど、またレベルアップできる。なんで？バグ？なんかアップデート入っててんな、今日。バグかな？めっちゃレベル上げれんねんけど。バグじゃない？え、お前何してんの？殺せよ。ここはよ、俺と取引しねえか。やめとけ、
罪状に贈賄も追加するぞ。殺しとくこいつ。いや俺はただそのもうやばい、やっちゃった。え、生きてる。何かがおかしいぞ。生きてる。他にやることがないとでも思うか。あ、こん中か。そや、中やな。楽しい、このゲーム。あ、逃げー。スキップみたいにできるの楽しいよな、このジャンプしてたら。かわいい。アイトールに報告する。さあ、これで新しいエリア行けるようになるかな、俺もしかしたら。悲しいお知らせよ。ビールチェック5丁があなたに猛目をつけてるって。来た。さあどうなる。ルローニンが戻ったか。手ぶらじゃないだろうな。ラザルスを見つけた。こいつは驚いた。お前の腕を見込んで正解だったよ。持ってた野郎はどこだ。ミートパッキングスクエア。解放したのか、殺人の容疑者を。女の子やからな。そこらの少女が持ってた。あの子は殺してない。死体を漁っただけだ。待て、後にしよう。席を外せ。そのタトゥーはなんだ。いや、どうでもいい。望みは叶えた。俺の番だ。センターに行かせろ。センターへのトンネルを開けることは私の権限を超えている。司令部は殺人犯を見つけろと。アイトール、約束したろ。落ち着けるローニン。約束は守る。まずはこれを。感謝の印だ。いる。いいかアイトール、俺はセンターに行きたいんだ。誰かを探してるんだろ。俺もセンターに行きたいんだ。向こうに妻と子がいる。守ってやりたいが、ここを動けん。殺人犯を見つけたらトンネルが開く。それでいいな。協力してくれてもいいし、俺が見つけるまで待ってくれてもいい。ラザルスの刃に血痕がついてる。ルーカスは死ぬ前犯人に怪我を負わせた。犯人にはでかい傷があるはずだ。見つけてくれたら俺だけでなくお前の目的も叶ういいだろう。何か心当たりは。指揮官はバザールで殺された。連中の誰かに違いない。肉切り包丁っていうのを手に入れた。犯人を突き止める。そう来なきゃな。それがセンターへの切符だ。バザールに向かえ。他に知っておくべきことは。ああ、実はある。だがこいつは完全に極秘だ。他言は無用で願いたい。ヤバそうだ。犯人はある戦利品を持ち帰った。ルーカスの腕からタトゥーを切り取ったんだ。ヤバ。死体から切り取った。どうかしてるな。ああ、まったくだ。このルーカスへの冒涜を知ったら皆激怒する。全面戦争になりかねん。だからお前に見つけてほしいんだ、その戦利品を。そしてルーカスを殺したクソ野郎をな。わかった、すぐに向かう。なるほどね。了解。何週間も前に始めるべきだったが。エイデン、生きてるか。心配してくれてたのか。当然だろ、お前に期待してるんだ。ちょっとネタバレしとう人ブロックしていいよ。やばいぐらいネタバレしたやつおる。俺見てもてんけど。バザールの人がチンカスみたいなやつおる。ルーカス殺しの犯人を見つけろってさ。そしたらセンターへ行ける。汚れ役をやれって。ま、ありそうな。ありがとうブロック。まずバザールに行けって。だろうな。PK とバザールは互いにいがみ合ってる。バザールの重要人物は二人だけだ。一人は大げさな牧師のカール。知ってる。もう一人はソフィー、カールの右腕。バザールの反抗的な奴らの扱いがうまく統制を助けてる。地元の悪党にはドジャーがいる。情報通だ、ジョーが率いる盗賊も。ま、全員 PK を恐れてる。よし、俺はソフィーと話すからカールを調べてくれ。あ、女の方がいいか。ソフィーか。彼女はどうもタイプじゃないんだよな。頑固っていうか、たく今にわかる。オッケー。
3人ぐらい容疑者がいるとね。行きまーす。いや、ネタバレ野郎はもうブロックよ。キモすぎん？だって。気持ち悪ない？キモいやつはもうブロックよ。まあ、生配信しながらゲームやってるし、それ宿命ではあるから。俺はもう慣れた。見ちゃった？いや、でも、大丈夫大丈夫。ネタバレね、されても、速攻でモデレーターさんがブロックしてくれるから。安心して見とき。ローラって誰？ローラが咳込んでる。大丈夫ローラ。ローラ？眠るあなたの愛を夢見。話しかけん方が良さそうやなこいつ。あなたは天国から来た。こいつ話しかけん方が良くないこいつ。優しいキジバトのよう。いやあ話してみるか。いや、大事な夜のリハーサル。今日もゾンビ寄ってくんぞ。色男さん、どこから来たの？聞こえたんだ、歌。可愛いかと思ったのに。ローラに嘘つかないで。猫の首でも締めてると思ったんでしょ？いや、そんな。この首が見える？本当は見られないものよ。だっていつもはね、ふわふわのレアモノミンクのストールを巻いてるんだから。ローラはバザールの歌姫だったのよ。だけど大事なミンクのストールと再会するまでは歌うことができないの。だってミンクのストールなしでどうやってみんなを魅了できるっていうの？あれがなきゃ高い声が出せないのに。ミンクがその辺うろついてるわけでもないし。でしょ？どこにある？ちょっと前になるけど、ものすごい突風が吹いてローラのか弱い喉から持ち去ってしまったのよ。 GRE の立ち入り禁止区域の足場に引っかかってるのを見たわ。やばいとこに引っかかってるやん。か弱いローラじゃ取り戻せない。俺ならできる。本当？ならローラはバザールでまたみんなを楽しませられるわ。金切り声で子供たちを怖がらせないで済む。そりゃ大変だ。でしょ？ありがとう、輝くナイト様。まあ、その服はさておき。バザールで待ってるわ。急いで、不安が待ってるの。さあ、行きますか。不安。これやってあげるか、ほんなら。どこ？あ、207メートル。あ、まあ、目的地の方向やったし、まあ、ええやろ。殺されても誰も気づきはしないが、奴らの指揮官が殺されたら大事だぞ。ちょっと、あんた、水を打って。パルクールチャレンジ。これ何？ナイトランナー、トライアル、パルクールチャレンジ。チェックポイントを辿ってできるだけ早くゴールに到着しよう。はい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 。めちゃめちゃもらえるやん。すげえ。タイムアタックやん。いや、いけるかな。めちゃめちゃ経験値もらえるぞ。これクリアしたら。できれば金もらいたい。2分以内にゴールしたい。いやー、これでいけるかな。まだレベル全然低いけど。どこや次。あ、そっか。オッケー。いやー、ちょっと無理な気すんな。めちゃめちゃ遅いぞ、俺。レベル全然ないからさ、まだ。よしよし。どこや次。8か。急げ！走れ！やばい！届かん！どうしようこれ！届かへん！やばい！遅いぞ俺！いや、いけんのかなこれ。めちゃめちゃ微妙な気がする。走れー。オッケー。
いやー微妙に、あと何個あるんやこれ。おうわー無理か、ラストかな、あれあれラストやった、ワンちゃんいける。いやーラストじゃなさそう、頑張れ。いやー違うなこれ、むずくね。え、もしかしてこれがラスト？うわー、なるほどね。うわー惜しかったんかこれは。うわあかんやん、どうやん。もう一回だけやろうかな。いやなんかコツつかんだ、めっちゃ早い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 ぞ。よし急げ、ここやな、ここちょっと遅らんねん。これで終わりまーす、これで終わりまーす、これラストでーす。いけるっしょ、これでいけるっしょ。いいぞいいぞいいぞ、はいはいはい、いいぞいいぞ、素晴らしい。いやこれな、ミスせんかったら多分いけんねんな、このペースでいけてたら。結構むずいのよ、でも危ね、ここよしで、ここよーし、いいぞ頑張れ。ここここどうしたらいいかな、ここで行くで、こっちやな。オッケーオッケーオッケー、いいぞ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 、はい、だいぶ短縮できた、ここ一番の難関、ここをだいぶ短縮できた。さっきここ謎に落ちた、よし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 、いいぞ。こっからはもう、ああこっからはもう安牌に行った方がいいかもしれんな。めちゃめちゃいいぞ今記録、だいぶいいだいぶいい。もうえって、そういうのそういうのえって、あと何個やチェックポイント、やばいやばい、あと何個、あぶねえ、あと2個やな、いけるかな、遅い、いやー微妙い、これでいけんかったら心折れる。いやー無理かも。うわ待って早いけ、よしよし、待って、こんだけ成績良くて、成績良くてっていうか、あんだけスムーズにいってこんなギリギリなん、えぐすぎるやろ。楽しい。ほんで、これ行くんか。あの、ババアのマフラー探しに行くんだっけ？ローラの。気持ち悪いババアの。よし、行こう。ババアのマフラー探しに行こう。いやー、パルクールが楽しすぎんな、マジでやっぱ。これ使いたかったな、もっと。さっきの道やん、これ。どけどけー猿ども、あ、ここか、どけどけ、ほっ、あ、こんなとこに落としてんのあいつ、もう取れるやん、あと 4m やん、どんなとこにマフラー引っ掛けてんの。うわー飛んでった、マフラー飛んでった、どこ行った、どこ行った、もうどんどん上行くやんけマフラー、だるいて、あぶね、ちょっと待って、マフラーどんどん飛んでくんちゃうんこれ、切れそう、届かんなこれ、ほいほい、飛ぶなよもう、またかよ、うら行くねんこいつ、
こいつ。クソマフラーが。やばい、スタミナなくなんな、これ。たどり着く？マフラーにたどり着く？一旦休憩挟んだ方がいいんじゃない？何してる？お前、お前何してる？何してる？落ちるぞ、また。ちょ、マフラー待て。切れんぞ。どこに引っかかってんの？取った。ミンクってよりはリスだな。どこ？よし、バザールでローラに渡そう。あ、バザール行ったらええんか。バザール。バザールどこ？こっちか。うわ、怖っ！降りれるかな、これ。うわ、やばっ！うわ、怖っ！めちゃめちゃチンサム。チンサムマックス。うわ、なんか、救助マークが3人ついてる。マジで。助けたろうかな。え、なんでこんな同じとこで3人助け求めてんの？何があった？え？うわ、こいつは殺したらいい？うわ、待て、仲間呼ぶやつ持ってる、あいつ。こいつから先殺さなあかん。え、誰？お前死ね。さっき死ね、お前。よしよし、殺した。んー、おつまんぼう！うわ、くそ、と、おつまんぼう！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 おいよ。いた！お前、と、しばくぞ。なんやお前、なんやお前、何してんねんお前。ほっとべ。よし、盗賊を倒した。遭遇成功。やった、なんかいっぱいもらえたぞ。みんなよかったら YouTube にも動画上げてるんで、よかったら見てください。何これ、アームガード。うわー、雑魚いな。アスポルフィン。うわ、刺さってるやん、かわいそう。やった、満足なれた。またとスキル上げれんね。何、大ダメージを与える強攻撃、敵の攻撃とブロックを妨害する。あ、いいね。 R1 な、 R2 長押し。ジャストブロックをすれば敵がよろめきスローモーション効果が発生。これはいらんな、別に俺いけるし。敵がよろめき状態になる。これもいいなぁ。大ダメージもいいなぁ。どうしよう。こっちにしようかな。いや、こっちやな。ちょっと、あー、いや、悩むな。悩むな。こっちにしようか。強攻撃欲しいな。強攻撃にしよう。くそ。おいてめえ、何者だ。え、落ち着け、 PK じゃない。なんでわかる、奴らを終始嗅ぎ回ってる。そいつは例の流浪人だ。何、壁の外から来ただと。ふん、バカ言え。何しに来たのか知らねえが気をつけな、流浪人。 PK には近づくなよ、奴らは信用ならねえ。今回はマーカーがある。ん、これバザールじゃない？カールが挨拶したいらしい。来たら案内するよう言われてる。吊るそうとしたのにえらい変わりようだな。あれ、なんでバザール入るの？こんな厳重になってんの急に。そして忘れるな、人類は文明を築き上げたが、それは泥の足を持つ巨像だった。同じ過ちを犯してはいけない。あの時はそうするしかなかった。みんなの脅威だったからな。だろうな。再建を謳う愚か者のイデオロギーに耳を貸してはならない。主の声にはまって声聞くためにずっと見てる。みナイス、サリー、サリーモンスターズインク。これはこれは、バザールへようこそ、流浪人。あいにくだったな、俺はまだ生きてる。相当根に持っているようだね。しかしこちらの事情も理解してほしい。我々としてはコミュニティの安全を何としても守らねばならない。だからああするよりほかなかった。どうか許してもらいたい。なんか話し方キモいな、こいつ。教えてくれないか、外の世界はどうなっている。
噂話のために呼んだのか。世間話をしに呼んだのか。いや、しかし群れによそ者が紛れ込んだとあってはね。では正直に聞こう。お前は羊なのか狼なのか。え、どっちだね。ゴリラです。え、ゴリラないんか。狼。狼だ。気をつけた方がいいぞ。噛んじゃうよ。安心した。本当に狼なら自分からは名乗らない。ゴリラ。それじゃあこっちも正直に行こうと思う。ソフィーを探してる。そうなのか。なぜだね。これ正直に聞くか。ルーカスの死について聞きたい。ほう。なぜルローニンが PK の問題を気にする。何の得がある。他人の死は誰にとっても関心事だ。それが俺たちと感染者の違いじゃないか。一理ある。ルーカスの死は我々にとっても関心事だ。有力な容疑者とみなされているからね。私の考えは皆の知るところだ。ピースキーパーのような強欲で力に飢えたファシストどもが旧世界を滅ぼした。古い価値観に基づいて新しい世の中を築くなど控えめに言っても賢明ではない。当然 PK にしてみればそんな主張をする私や我々全員が自動的に殺人の容疑者となる。だからルーカス殺しの犯人は早く見つかってほしい。あっちだ、大男がいる。ヘルマンはソフィーのボディーガードでね、その近くにいるはずだ。念のため言っておくが、彼女が何か知っているとは思えない。ソフィーは戦士だ、暗殺者ではない。警告に感謝する。また会おう、カール。なんでソフィー護衛されてんの。P キーはピースキーパーやね。でこっちはバザールっていう町の住民で、ピースキーパーはまあ、対立はしないけど別のグループやね。だからまあ別のグループやから対立っていうかいざこざはあるよねって感じ。お前ボディーガード。怖いな。これソフィーか。ソフィー話せるか。かわいいやん。手を出さないでヘルマ。やばいやんこいつ。ゴリラやん。ガチゴリやん。殺そう。決めた。首絞められたからこいつ殺す。決めた。殺せる場面あったら殺す。わかったな。お前最近町に来たルローニン、そうでしょ。情報通だな。いやでもわかる。ここの保安を担当してるから。それにあなた昨日ド派手に登場したしね。仕事を探してる。何かないか。あなたは使えると評判だけど自分の目で確かめたい。まずちょっとした使いっ走りをしてくれる。どんな内容だ。クラフトマスターのアルベルトかヴィンセンツを訪ねて。二人とも純度の高いクリスタルがある場所を知ってる。いくらか必要なの。ある取引のために。どういう取引だ。ある取引ね。もう少し教えてくれないか。好奇心は地獄への第一歩ってカールが言ってる。あんたもそう思う。よそ者は信じないようにしてるの。もちろんあなたも。今のところはね。まずはクリスタルの場所を聞き出してきて、先のことはそれから。こいつが保安を担当してるっていうことは町の安全を守ってんのかな。これバザールの保安を担当してるって具体的には警察的な感じ。自由民のコミュニティを脅かす PK は私に頭をかち割られるってこと。カールの話ぶりじゃ平和主義者かと。私たちは古い体制を覆して人類に新時代をもたらそうとしてる。まさに革命ね。けどどんな革命にも2つのものが必要。イデオロギーとそれを実行する武装勢力よ。後ろのやつ手の組み方おねえっぽい。確かに。はい、探します。分かった。二人のどちらかと話してみる。どっちもバザールにいるはずよ。うまくいけばもっと大きな仕事をあげてもいい。で誰が結局殺したん。俺それを知りたいんやけど。あでこいつのやつちょっととりあえずさっき届けたるか。ここやね。オリアン、あの誰だっけ、ローラか。ローラお姉ちゃん。こいつか。さて、ほらよ。私の大切なミンクだわ。あなたは天国の使いよ。これでローラは完全復活だわ。
お礼をしないとね。あなたのために歌わせてくれないか。金くれ金。聞いとく、聞いとくか。ああ頼む。眠るあなたの愛を夢見て、あなたは天国から来た優しいキジバトのよう。目覚めあなたのキスで、温かい手の感触で胸の鼓動が高まる。どう、うっとりしたかしら。ローラの声の虜になってしまった。ああ、正直言って最悪だ。スカーフを新調しろよ。スカーフ？失礼ね。ミンクのストールだけど、バザールの歌姫としての日々はもう終わりを迎えてしまったのかもしれないわね。辛いけど、ローラはあなたの正直さに感謝するわ。あなたには歌よりちゃんとしたものがいいわね。あ、そうそう、金くれ。受け取って。それでいいね。感謝の印に。それでいいね、お前。ありがとう。もう何のために俺命かけて取りに行ってん。ナイトランナーが何くれたん、お前。おとぎ話だと。パルクール750ポイント。あ、お金もくれた。じゃあな。